はい、またね、イオン修理のご依頼です。走行中のイオンということで、まずはロードテストから行いたいと思います。お客さんが言うには、後ろから聞こえてるということでね、時速20キロでゴリゴリ言ってますね。もうね、ちょっとあまり走るのが怖いぐらいのイオンなので、ちょっと戻っちゃいました。ちょっと点検してみたいと思います。はい、じゃあね、事前に点検したいと思います。もう左前に回らないぐらいですね。
ますね。明らかにもうね、回らないレベルでベアリングがダメになってたんで、窓を開けてみます。滑走状態の時はエンジン音もねあまり聞こえないんで静かになってます。はい、ということで、ハブベアリング交換完了です。